沖縄県那覇市にあり、多くの人が利用する那覇空港。今、沖を埋め立て新たな滑走路を作ろうとしていることを知っている方も多いと思いますが、最終的にどうなるのか、この動画で紹介していきます。現在、那覇空港の沖を埋め立て、第二滑走路を建設しています。今年の12月には完成し、来年には使用が開始されます。現在昼夜問わず、離着陸し、ハブ空港としても利用されているのでさらに就航数が増えることが期待されています。しかし、今のままでは第二滑走路に行くには第一滑走路を横切らないといけないため、あまり効果は期待できません。では、次の計画を見ていきましょう。さっき見せた画像では第二滑走路を少し沖に作っていることがわかります。間に海を残しておりますが、第二段階ではそこを埋め立てて新しくターミナルを作るそうです。こうすることで第二滑走路に行く際も、第一滑走路を横切る必要がなくなり、より効率的に離着陸できます。また、現在ターミナルがある場所に貨物専用ターミナルを建設するそうです。しかしこの計画では道路といい、レールを地下化する必要があるため、多くの資金と時間を必要とします。今回の動画はいかがだったでしょうか？よければ、高評価とチャンネル登録よろしく、お願いします。